アイコ、待て。松野じゃ。そのアミだ。馴染みのない顔。気安く振る舞うでない人殺しか。思い違いでござろう。拙者は斬られるべき者にのみ刀を抜いたまでじゃ。そのようなたわごとをよくも軽々とは。誇りはないのか鬼め。待て、くさばれ。うわうわ崩れないか。と言ったのじゃ。わしに決せや。気を決まんな。Yeah.
ろし。刀を抜くなかれ。拙者も武士道を志す者。ほらを吹くな。お前は罪なき者どもの血を浴びておる。拙者が多くの者を黄泉に送ったは事実。されど罪なき者は一人もおらぬ。頼む、今誰も死ぬことはない。拙者は皆が村で斬られるのを見た。それでもお主は和平を口にするか。誇りなき化け物め。この者どもは拙者の村を荒らした悪党どもと思い違いと、拙者が相手した輩であろう。ここに？拙者には消せぬ。いかにしてこのような。分かっておる。わしらも皆道をなくした。なんと、村一つ失われたとでも申すのか。そうかもしれぬ。もしくはただの幻想か。そなたの言葉は道理にかなわぬ。頼む、何が起きたのじゃ。進むのじゃ武士よ。望みを捨てるでない。拙者の言い分は聞いてもらえぬだろうが、お主を傷つけるつもりは毛頭ござらん。一度は図られた身。
二度はない賊よ。頼む。拙者もお主と同様に嘆いておる。敵は同じである。共に力を合わせようぞ。化け物、貴様は全てを奪った。拙者のうち同志誇りまでも。お主は思い違えて。今よく分かった。貴様の死のみが拙者の思いに幕を引く。拙者は前へ進まねばならぬ。何があろうとも。アイコ、どこへ行く？どう？落ちる！お前は落ちる！この湖は泳ぐには深く冷たい。わら神のようにおろそかないかだであるが、こと足りよう。
殿。されどお主が斬られたのを上川村で見たはず。そなたが生きておると知っておれば。お主、我らを見捨てよって我らを朽ち果てさせたのじゃ。拙者はまやかされたのじゃ。多くの者が亡くなった。お主が名誉ばかりを欲したからじゃ。そうではない。拙者は奴を止めようと。お主は誓いを破ったのじゃ。一体何が起きたのじゃ。この汚れた血はお主に何をしたというのじゃ。誰か来る。やっと
主もこの地のものだ。わしのようにここにいるすべてのもののように。もう少し高く登れば。月に淡い光が差しておる。わしらからこれより何をするというか、もう十分なくしておる。何のことじゃ。橋だ。もはやわしらは帰ることはできぬ。拙者の重みにも耐えられぬなら、そなたの重みにも耐えられまい。他に戻る道はないのか。道などない。
汚らわしい。よきまた、すべて食っちまった。痛烈な痛みが。頼む、戻ってくれ。どう、アイコ、待て。松野じゃ。アイコ、待て。何をしたのじゃ。どうか許しておくれ。ご自分を責めることなどございませぬ。あなた様は静寂をお持ちくださいました。私はそれまではおののくことしかできずにおりました。私は黄泉の者となり申した。しかと受け入れたのです。拙者は遅すぎたのじゃ。そなたをあのような鬼の手にかけさせてしまおうとは。されど拙者もここにおる。そなたのそばで静寂と共に。私もそうしていたく存じます。されど叶いませぬ。今しばし、あの人殺しは今も生きております。カゲロウを止めなければさらなる命が奪われることでしょう。黄泉の深みがあなた様を呼んでおられます。そこで斧が道をお選びください。代償は非常に大きゅうございます。奴は全てを奪った。必ずやカゲロウ目をひれ伏させ、かなわぬ命乞いをさせるのじゃ。あなた様がそうおっしゃるならば、落ちる道も戻る道、そなたにもう一度会うことは叶うか。一度だけ、もしくは永遠に。
ここが黄泉か。死者の地、闇の世。